皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、中国の嘘とごまかしについて解説を行います。沖縄近海において中国の空母艦隊が軍事演習を行いました。この際、中国の戦闘機が日本の自衛隊機に対するロックオンを行いました。この件に関して日本は抗議したのですが、中国側は、いやいや、私たちが悪いのではなく日本が悪いんだという主張を行っています。ただし、その主張には嘘とごまかしが含まれているものであり、いかにも真顔で嘘をつく中国の本性が現れていると言えるでしょう。今回はどのような点が問題点か解説しておきます。まずは中国側の言い分について、中国訓練通知の音声公開、空自機からもレーダー感知。中国軍機による航空自衛隊機へのレーダー照射をめぐり、中国国営中央テレビ系メディアは、中国海軍が空母遼寧の艦載機訓練を現場で海上自衛隊に事前通知したとする音声データを公開した。また、中国軍機も空自機からのレーダーを感知したと報じた。音声データは無線のやり取りとみられ、中国海軍の艦艇が艦載機訓練の実施を中国語と英語で通知し、海自艦が英語でメッセージを受け取ったと回答している。6日午後に2回呼びかけたという。同メディアは、それにもかかわらず、日本側は訓練区域に侵入したと強調。空自機が50キロに満たない距離まで近づいたとし、我々のレーダー捜索範囲に入ったため、自然とレーダーを感知できるようになったと説明している。中国軍機も空自機のレーダーを感知したが、理性的に対応したと伝えた。と、このように中国側は公表し、これによって中国側には全く非がなく、全ては日本側が悪いんだという話をしています。しかしこれには大きな間違いが最初から含まれています。まず第一に中国側は事前通知を行ったんだとしていますが、まずそもそもこの点が間違っています。なぜならば、そもそもは公の情報として訓練海域の設定や訓練区域について事前公表しなければならず、今回のようにさあこれから訓練だという時に海上自衛隊にだけ伝えたというのは、そもそも公の情報として事前通告が成り立っていません。つまりこの時点で最初の嘘が発生しています。なぜそのようにして公の情報にしなければならないかといえば、周辺の空や海は何も中国軍だけのものではありません。公の海ですから漁船も通るし、また民間の航空機やヘリコプターが通りがかる危険性もあります。ですから訓練を行う前にある特定の組織にだけ知らせたというのは間違いなわけです。またこの中国側の発表に関しても大きな間違いがもう一つ存在します。それが捜索用のレーダーとロックオンをする火器管制用のレーダーは、これは全く別の扱いが違うということをわざとごまかしています。中国軍の戦闘機が日本の自衛隊機に対するロックオンを行った時というのは視界外の話です。つまり見えてはいません。そして同じく空母遼寧からも自衛隊の戦闘機は見えていません。このことは中国側も認めていて、距離は52キロと148キロの2回だとしています。ここでも同じく問題点があります。まず第一に捜索用のレーダーを使うことは、これは中国であろうと日本であろうと全く問題ありません。ですから自衛隊の戦闘機が周りにどんなものが飛んでいるかを調べるため捜索用のレーダーを発信することは何ら問題がありません。そしてこれは中国側も同様です。そして中国軍機が捜索用のレーダーを発信することを日本は抗議していません。なぜならば問題がないからです。では日本が問題視しているのは何かといえば、火器管制用のレーダーを自衛隊の戦闘機に対して照射したロックオン状態になったことを非難しているわけです。そしてこの点について中国側は否定していません。自衛隊の戦闘機が飛んできて自分たちの訓練区域に入ってきたんだからロックオンしたんだというような主張を真顔で行っているわけです。このこと自体がまず第一に国際干渉上間違っています。それは相手国に対する敵対行為としてみなされる行為であり、どっちの方が悪いかといえば当然中国の方が悪いわけです。もしも全く問題がないと思うのであれば、米軍の戦闘機に対して常にロックオンをしてみてください。おそらくそのようなことはできないでしょう。日本に対してだけそのような行為をするのは明らかに彼らが自分たちのやっていることが悪いことであり、しかし日本に対してだけはそのようにしてよいと勝手に思い上がっているからです。一方でこの件に関して日本の自衛隊機がなぜ相手方に対してロックオンを仕返しなかったんだという話があります。これは日本が憲法9条で見られるように、相手方が攻撃してこなければ基本的には反撃してはならない。もしくは相手が明確な攻撃の意思を示して
もう秒読み段階にあるといったことが確信できるような状況でなければ、反撃行為として行動に移すことができないという制約を持っている国です。ですから今回の自衛隊機は手順通りに従って、たとえ相手がロックオン状態であったとしても、決して自らは相手にロックオンをやり返さなかったのです。これは自衛隊の訓練の下での行動であり、従来の日本の憲法9条体制下の平和憲法に基づく行動に縛られたものです。もしもこれをあなたが非難するのであれば、そもそも憲法9条を速やかに廃止せよと声高に叫ぶべきです。なお私は憲法9条は廃止すべきだと考えているので、このような事案が発生した時に、現在の憲法体制下では反撃しようがないといった縛りがあるということを理解しています。だからこそこのような事態に備えて、憲法9条は廃止しておくべきだと考えています。憲法9条というのはあくまでも話し合いが通じる国々が周りにあるということを前提として成り立っているものであり、他の国に侵略して平気な顔をしている隣国や軍拡を続けて周辺国に対する圧迫を強め続けているような国に対しては、そもそも憲法9条というのは現実に全く合致しないものです。さて、それでは関係国の反応を見ていきましょう。読売新聞、レーダー照射問題、アメリカ国務省が中国を批判。地域の平和と安定に寄与しない。トランプ政権で初めての反応。アメリカ国務省の報道担当者は、中国軍機による航空自衛隊機へのレーダー照射について、中国の行動は地域の平和と安定に寄与しないと批判するコメントを出した。アメリカトランプ政権がレーダー照射問題に反応したのは初めてとなる。国務省は、日米同盟はこれまで以上に強固で結束しているとした上で、同盟国である日本への我々のコミットメントは揺るぎなく、この問題を含む諸問題について緊密に連携していると強調した。中国は高市首相の台湾有事をめぐる発言に激しく反発し、日本への圧力を強めている。トランプ大統領は中国への配慮からか態度を明確にしていない。産経新聞、台湾、頼総統が中国の軍事演習批判、非常に不適切、責任ある行動を求める。台湾の頼清徳総統は中国が日本周辺を含むアジアで軍事演習を活発化させていることについて非常に不適切な行為だと批判した。頼氏は暴力や脅迫によって地域の平和と安定を改変する一方的な行為には断固反対すると述べ、中国に責任ある行動を求めた。中国軍機レーダー照射、オーストラリア国防省、大変憂慮すべき事態。オーストラリアのマールズ副首相兼国防相は日豪防衛相会談で中国軍機による航空自衛隊機へのレーダー照射について大変憂慮すべき事態だ。日本と一緒に力を合わせて行動していくと述べた。ルールに基づいたインド太平洋地域の秩序の重要性を強調し、中国軍の行動に懸念を示した。また、今回の中国側の動きに対して日本国内の自称ジャーナリストらは中国に対する擁護を繰り返しています。例えば今回は領空や領海に対する侵犯がありませんでした。ですから中国が訓練を行って何が悪いんだ、何にも問題ないじゃないか、日本だけが騒ぎ立てているといったことを言っています。この考え方は全く間違っています。なぜならば、たとえ領海や領空に侵犯していなかったとしても、相手国周辺での軍事演習というのは相手に対する何らかのメッセージを発するものです。例えば考えてもみてください。もしも中国の空母艦隊が大西洋に展開してワシントン DC の沖合の公海上において軍事演習を行った場合、それは何らメッセージを発していないと思うでしょうか。もしもそのように感じるのであれば、その人はあまりにも政治や国際情勢について無知で無関心で全く考えがありません。別にワシントン DC だけではなくニューヨークの沖合でもいいですし、またサンフランシスコの沖合でもいいです。ハワイの沖合でも構いません。どの場所で訓練を行うかはそれ自体がメッセージを含むものです。そして重要なのは今回の一件に関して中国側が嘘を言いまくるというのは、これは別に今に始まった話ではありません。以前からそのような行動を繰り返しているのであり、それによって各地において摩擦が発生しているといったことは忘れてはなりません。そして同時に日本国内において中国の力の論理、軍事力を使って圧力を加えることに対してこれを支持し賛同し、そして日本こそこれに従いというような、特に報道関係者の動向については注意しなければなりません。これらの人々は軍事力、つまり力の信奉者であり、従来の日本の平和憲法に基づく平和主義を
完全に否定するような存在です。相手が軍事力を持って脅すのであれば、それに従いというのは、決してそれは平和主義ではありません。軍事力を認め、軍事力によって従う未来を認める、新たな力による支配を認める行為です。こういった中国の行動に対して日本は独力で立ち向かうというようなことを考えるのではなく、従来からの戦略である、より多くの国々と連携し、そしてその中でも緊密に友好関係を築く国と軍事力、つまり抑止力をしっかりと持ち、その抑止力を持って中国を制した上で、実際にことが起きた時には行動もできるように実動能力を高めていくといったことが必要となります。こういった周辺環境の変化に応じた対応といったものは決して非難されるべきような話ではありません。というわけで今回は中国の嘘と論点をごまかしながら日本に対する批判を繰り返していることについて取り上げてきました。あなたは今回の話を聞かれてどのようなことを思われたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。